家の欲しいな。こういう感じのライトを一つに置いてると結構寝れる。ムーディーな感じ。ちょっとムーディーじゃないか。枕元にこいつも置いてるんだけど、あれもうちょっと暗く。ね、枝ぶりもなんか虫がいっぱいいる。そうだね。景色ばっかり撮ってもしょうがない。でも動画入ったらめっちゃさ、あれめっちゃなんでしょ。動画捉えてる。動画？